はい、皆さんこんにちは、ピカです。アサシンクリードやっていくよ。はい、あれ、ワールドマップを使用できない、違う。次のメインクエストはレベル15のクエストがね、このスカラベのトゲというクエストなんですけどもね、あと3つ出てるんですけど、ワニとかなんか出てるんですけど、レベルがね20とかだからちょっと今無理なんでね、今はとりあえず今回はこれやってみるんですけども、でその前にね、今度新しいエリア行くみたいなんですけど、その途中に、途中というかね、これ最初やってみますね。密告者、さあこれからやりましょう。ちょっとサイドクエストになっちゃうんですけど、急げと言ったのに。あんた若いし足も強そうだ、仕事を頼みたい。さっき鳩がついたんだ。ルイヤを行かせたが心もとなくてな、上官に目を奪われてるかもしれない。見つけたろ。放っておけ、手紙が欲しい。鳩の塔まで取ってきてくれ。最近はどんな知らせでも大切なんだ。よし、わかった、なんとかしてみよう。密告者クエスト、こいつだ。で、70メートルか、近いな。OK。このサイドクエストって、面白い時もあるし、本当に、なんかすんげえお使いみたいなね、クエストもあるんで、まあ、当たり外れあるんですけどもね。ハトが騒いで、何があった？検索。これか。なんだこれ。悪い兆しだ。どうして灰がこぼれた。なんかこの猫さっきから俺を追いかけてきてるんですけどね。他はどこだ。なんか上にもあるぞ。上行こうか。ん？ここにもあるぞ。血まみれだ。死体は？死体はどこだ。おいおい、上には散らかってるな。よし、もうちょいか。これもか。血だ。まだ新しい。で、これか。手すりが、誰かが落ちたんだ。うん。もう一丁か。とっと、ここにはないようだぞ。え、下か。ほい。どこだ。誰かが落ちたっていうことはしたか。あ、これさっき調べたよね。これ調べたね。うん、わかんない。どっか別の場所か。死体はどこだ。死体を探すのか。あれ、検索エリア、ここか。ここ外れてる、うん、こっちは
こっちも出た。なんであのびっくりマーク混んでるな。うん、わかんねえ。これに映ってくれたらいいんだけど、映ってくれねえんだよね。この番に映ってくれないんですよね。わかんない。オッケー、ようやく見っけた。これ壁と同化してたこいつだよ。分かんなかったよ。放置はできない。ペリアスの元に連れて行ってやろう。よし。ああ、ルイヤ、飛ぶ方法さえ知っていれば。そうだ。どうしてこんなことに。どうして手すりから落ちたんだ。人の皮をかぶり弱き者たちを餌食にする。俺たちの土地を蝕む連中を野放しにはできない。できない。Oh, bakecht mir noch. Nun es kede. Nan toyu. Luya. Dou shita? Hata no tou kara otosarete shindan da. Tegami da.なぜ殺された？これは私らの上官ディムノスのものだ。なぜ彼女が。俺がすぐに調べてやる。ああ、かわいそうに。足の弦へ行けますように。上官のディムニスとディムノスと会話する。ディムノスか。ルイヤを探してる。彼女はお前の紋章を持っていた。くそ。まあ、あいつはエジプトのメス犬だった。それだけだ。お前がやったのか。いや、殺すつもりはなかった。無礼を罰してやろうとしただけだ。私の手紙を読まなかったから。ペリアスに全て話すんだな。ルイヤと同じ目に遭いたいみたいだな。バカなエジプト人め。あの女と同じ罰を与えてやろう。ふん、やってみろ。やってみろ。いった。やってみろ。ナムさん、ゴリンジュです。例の手紙か。おっと、レベル14の槍と盾もらっちゃったよ。オッケー、装備だぜ。14の武器かわすやつってどう。まだスキル覚えてねえのか俺。14の槍、そしてこの盾、メデューサの盾すんげえなんかクオリティ金色だよね。高そうで。なんかこれであの盾攻撃したら眠るんすよ。特殊防御、睡眠になってますよね。いや、いいんだけどな。これ気に入ってたんだけど、あんまりでもそんなにも防御力変わんないのか。飛び道具耐性、まあいいか、これにしとくか、しばらく。よし、完了したぜ。ベリアスと会話。リムノスだったのか。ああ、奴は冷酷にルイヤを殺した。俺のことも人以下だと見くびったせいで死んだがな。なんて無意味な悲劇だ。あの子はとてもいい子だったのに。クエスト完了。1000ポイントもらったよ。はい、そしたらね、猫ちゃん。そしたらメインクエストの方戻りましょう。
スカラベでしたね。スカラベ。行くぞ。いや、お前、ちょっと待って。行くぜ。騒がないでおばさん。カバたちを。なんかカバがいっぱいやがる。うお、燃えてる。なんだこれ。はぐれ、は、ちょ待って。あれ、あれは。カバやるか。オッケー、行ったか。よし、探る。すまない。オッケー、この川を渡ったら新しい国か。サプメエ州。これはどこ行けばいいんだ。川かこれ。川だね。川馬渡るか。なんとか行けるか。行けた。サイスの鋳造所でハルクフと会話する。夜は鋳造所が閉まっ、なんだこれ、閉まっているが、家に行けばハルクフに会えるだろう。わかった。まあ今朝だからね、普通に鋳造所に行きましょう。よし、ここだ。あんまり詰めすぎないでくれよ。うん。ここの主、ハルクフに会いに来た。私は忙しい。話なら代わりに他の者が聞く。何か誤解してるな。俺はメジャイ、アポロドーロスの使いだ。アポロドーロスの、そうか。スカラベの剣で来た。サイスに暗黒をもたらす影だ。その邪悪な名を口に出すな。アポロドーロスは現状を知ってるんだ。みんなが私に打ち明けるから。商売は締め付けられ、兵士はのさばり、プトレマイオスの風に命を絞り取られるばかりだ。こっちだ。屋根のある場所へ撤退しよう。ふむ。カフェルティア、もう少し夏菓子をくれ。マケドニアのを食べたことあるか。アレクサンドリアに行った時に味見させてもらったんだが、最高だったよ。上のバーに水色のびっくりマーク出てますよね。あれのクエストやったら、このすごいレア高い盾もらったんですよね。あれやらないといけねえな。なんかありそうだ。スカラベに関するひどい話はたくさんある。アポロドーロスから聞いただろう。切り刻まれたとか、消えたとか、砂漠に埋められて死ぬまで放置されたとか。恐ろしい運命だ。きらめく砂に囚われて、無情な日の光に心も体も蝕まれるのだ。ドゥアトへと解き放たれるのを待つしかないとは。
これらは噂に過ぎない。サイスには本物の悪人がいるが、スカラベは実在するなら彼について話をするのは危険だ。むごい殺し方をするもんだ。ハルクフの工作員の仕事か。タビは苦しんでる。ああ、サイスもシバと変わらん。で、部屋の外でハルクフと会え。砂の中の死体、何かありそうだぞ。まあ、やりと、あ、これなんか、なんだこれ。これ青いのなんでしょうね。夜の失踪、去年の夜2人の男が姿を消した。彼らはクレオパトラの強力な支持者としてアレクサンドリアで知られていた。彼らの家族はサイスにいたが、それ以来逃亡しているね。さっぱり意味わかりません。これなんだこれ。あ、受注可能クエストか。うん、これいっぱいありますな。うん、これはサブクエストなんでしょうね。すべて受注いたします。よし、外に出よう。最後にスカラベについて尋ねた者は命を奪われるところだった。舌を切られたんだ。うん、それは誰だ。その彼は強大な力を持つタハルカの義理の父、グフパだ。あの少年カーブが孫にあたる。いや、見てるだけか。おじいさんと話したい。今いるか。うん、今朝ピュロスの野営地に行った。もう戻るはずだよ。途中で会えるかもしれないな。頑張るんじゃ。グフパを探して救出しろ。あっちか。乗り物ねえかな。200か。まあいい。うん、呼ぼう。あれ？あ、来た来た来た。よし、行くぞ。セヌを呼ぶ。こっちか。ターゲット、あいつを救出すればいいのか。もう少し上に上がって、探る。うわ、レベル17の対象嫌がる。レベル16。これね、のろし台とか、なんか、破壊工作みたいのはできるみたいですね。あれ、のろし台だ。あれさえ、ぶっ壊しとけば、援軍は来ないと。まあ、あいつ、テイクダウンで一発で死ぬかどうかわかんないからね。レベル17までいけば。よし、あ、ここにまだ何かあるのか。うん、オッケー、こんな感じかな。よし、行くぜ。なんかこういうステルスゲーム、
これもそうですけど、あれと似てますな。メタルギアソリッドとね。待ってね。メタルギアソリッドとかもね、いつもね、見つかってますけどね。基本的に見つかります。で、あいつこっち向いてねえやな。援軍呼ばれて、やられまくると。怖いな、しかし。こっちに向いた。やって。暗殺の音が聞こえるのか。もしこれで、ちょっと待って、のろし台どこだ。のろし台どこ、のろし台どこ、あ、あれだ、あれ。今誰も気づいてない。工作しよう。乗って。よし、トラップを設置。 OK、 これで多分いいはずだ。そしたらこの弓はあれか、やれるか、一撃で。ヘッドショットでも無理だね。こいつも無理か。ちょっと待って、まあテイクダウンして一匹ご利用しか。あの物乞いはあいつか。野営地の周りでこそこそしていやがったから、盾持ってる方先やろ。あの二人が痛めつけたよ。ああ、間違えた。盾持ってねえ方やっちまった。さあ来い。いった。あ、おお、弓になってるよ。おい、弓になってるって。はいはい、これでいいよ。はい、来なさい。いて。甘い。ナムアムダブツ。仮装いたしなさい。ああ、俺も仮装なってる。どうすんのこれ。オッケーオッケーオッケー。全然オッケーじゃないですけどね。よし、大将一人になってるか今。あいつあっち向いてるよね。あっち向いてねえか、こっちか。後ろから行け。テイクダウンでいけるか、一撃。全然いけねえ。半分ぐらいしか減らない。あっちちちち。あっちち。やれ。おい、乗るしお前もう効かねえよ。おっしゃ。トラップで死んじゃったよ、あいつ。ああ、トラップ仕掛けたらそういうことなんのか。爆死です。クオリティレベル15の弓もらったよ。オッケー、これで助ければいいんだね。まああいつらも やるか、どうせなら。やった後、あのお宝をね、このお宝をもらいましょう。もしクオリティ14の、なんだこのデュアルソードって何？デュアルソードって全然わかんないよ。装備。槍かっこよかったね、デュアルソード。ああ、双剣か。双剣使ってみましょう。その前にお宝をね。探る。
これは？あれ？いいやん。あれね。よし。弓、そう、銃号のやつ装備してないね。レベル9、低すぎるよな。あ、銃号まだできねえのか。じゃあこの12で、これはなんだ？連射型か。まあいい。あいつらは。マルコスが捕まえた物乞いが隊長の天幕にいるが、どうする？一匹やって。あれだけ殴られても死なないんだから。そしてもう一匹はいて。もう一匹は双剣の刑で。はい。双剣。いった。甘い。めった雑誌。よし。これでいないよね。こいつをまず解放して、お前担がんといかん、いかんようですな。そしたらお宝ほかないかちょっと見ましょう。なんか強い武器とか盾とかないかね。おっとっと、ガルルルル。うん、なさそうですな。うん、弓矢とかね。ここにあのお金みたいものがいくつかあるけど、よっしゃ。そしたらこいつ助けましょう。大丈夫か。助けてやるぞ。おじいさんなのか。さあここを出よう。よし、食うか。よし、馬もここにあるからもらっていこう。行くぞ。よし、グフ、グフあの家へ移動。あいつら、どうした？あっちか。大丈夫か？スカラベが舌を奪ったのは知ってる。協力してほしい。ハルクフが言ってたが、スカラベを調べていたそうだな。手を貸せ。そうすれば奴を俺が片付ける。スカラベってあの悪者の一人ですよね。また攻めて証人が出た。あいつも倒すの？このクエストで。時間あっか。何し、企業家、放浪者、ここで立ち止まらず。などかい。おじいちゃん連れてきたぞ。おじいちゃん、大丈夫？怪我は？してるが無事だ。水をやれ。兵士たちにひどい扱いを受けていたがもう大丈夫だ。父さんはどこにいる？これを伝えないと。父さんは出てる。大きな仕事があって。母さん、おじいちゃんが怪我を。兵士にまた物乞いと間違われたんだ。お父さん、今度は何をしたの？スカラベを探してたんだ。彼の手を借りたい。その代わりにあんたたちを守ろう。何がスカラベよ、誰も信じてない。読んでもらいたいみたい。スカラベがレトポリスの町に戦士を招集しているようだな。なんてこと。そこは夫がいる場所よ。砂漠に飲み込まれた町か。そこを再建するのが父さんの役目。僕たちもすぐに行くんだ。でしょ？ええ。タハルカはそこでずっと奴隷のように働いてる。あなたを助けられるわ。何でも知ってる。行くなら伝えて、会いたいってお願い。任せておけ、カワブ。
スカラベの手紙。クエスト完了。よし、レベルアップ。 OK。 そしてちょっと待ってくださいね。はい、シワの国に来ているんですけど、シワの国ね、探索してたらね、偶然にもムービー見つけたんでね、それ見てみましょう。ここか、ここだ。よいしょ、あれ、これ他のとこに、他のスロットみたいなとこにもセーブできればいいんだけどな。やり方わかんないからね、慌てて電源切っちゃったんだよ、このムービー 見たくてね。ケムよ、星を求めてたな。ストーンサークルは神々の場所を示している。お前の祖父は地上の俺たちの場所も示していると言っていた。ストーンサークルを全部見つける。スフィンクスと、それからピラミッドも、僕の居場所も。ああ、見つかるさ。バイクの約束、4つのクエストを受注したのか。星座を探す、星座を回す。あ、横に同じような星座あるぞ。父さん、星読みを。どうしてエジプト人は貧しいの？よその国の人は豊かなのに。みんな自分を忘れている。もうすんげえ横にあるじゃねえか。アムン、何のことだ。あ、これがストーンサークルなのか。星の形になってるんだね、このストーンサークルの位置が。ね、これね、ロケーションイベント完了。はい、それでは今回はここまでにしときます。ではまた次回メインクエストの方進めていきましょう。それじゃあまたね。